はディフェンダー4番の中野、彼がリベロの役目をやっています。中野を軸にゴールキーパー横山、前線には倉川金子、金子はアンダー18日本代表です。この倉川金子、縦のラインが非常にしっかりしています。そしてダブルボランチを敷いています。右サイド左サイド、ゲームメーカーを別に置いています。まあ全国大会ベスト8っていうね、はい、過去の輝かしい伝統もありますし、そうですね、毎年毎年いろんな秘策を持ってやっていますね、はい、だからですね、山内県で勝つんではなしにですね、全国大会でいかにしていこうかというようなですねことを監督言っておりますんでね、今日も面白い作戦を立ててくるんじゃないかと思いますがね。そうですね、まあ、こういう強いチーム、まあ、この大会はどっちが勝つかわからないんですが、はい、こういうチームと戦うことによって周りのレベルが上がっていく。そうですね、これが高校サッカー選手権の噂になっていますね。昨年からですね、タタラ強いんですからね、タタラを追い越せですね、みんな頑張ってますね。さあその前評判で逆にプレッシャーを力に変えて、浦和工業高校が前半からかなりタタラ陣内に攻め入ってますね。そうですね、タタラはですね今ハーフに力を入れておりましてですね、バックがちょっとですね、数が少ないですね。そうですね、ちょっとですねタタラももう少し引き締まった方がいいんじゃないかと思いますがね。それでは両チームのスターティングイレブンをご紹介しましょう。まずは浦和工業高校からご紹介します。ゴールキーパーが1番新田、ディフェンダーが5人、2番藤田、3番東光、4番岡野、5番高松、6番中岡、ミッドフィルダーが3人、7番の嵐、8番の和田、9番の藤本、フォワードが2人、10番の加藤、11番の江村、これが浦和工業高校の今日のスターティングイレブンです。ディフェンダーを5人置いています。さあその浦和工業高校が前線に上がっていこうとしますが、しきりにオレンジのディフェンスが4番中野がカットしていきます。このディフェンスライン、中野を中心にぐーっと押し上がっていきま す, そうです、ね、中野はこれはとにかく前線にもいます。何人いるんだろうかというような非常にいい動きをしま す, そうです、ね、今日はこの中野の動きが鍵ですね、はい、鍵ですね。さあ一方のこれからスローインを迎える多々良学園高校のスターティングイレブンです。ゴールキーパーが 1番横山、ディフェンダーが3人、12番三浦、4番中野、2番小川、ミッドフィルダーが5人、5番時村、7番が和歌山、6番村上、9番三井、8番横山、そしてフォワードが通用トップ、10番の倉川、11番の金子、これが多々良学園高校のスターティングイレブンです。さあ危険な時間、立ち上がりから5分を過ぎました。立ち上がりの様子いかがですか。そうですね、ですね、ちょっとですね気になるのがですね、タタラのバックが浅いということですね、まあ、自信持ってるんであろうと思いますけどね、それによりまして小野田工業の、ね、はい、攻撃が2回もあったということですからね、少し気をつけた方がいいと思いますね。さあ小野田工業高校のゴールキックからぐーっと前線に押し上がっていきます。前線に控えていますのは10番の加藤、11番の江村、この2人の活躍によって今日は先制点を何とかものにしたい。さあ中盤、これはオフサイドの旗は上がっていません。何とか前線に押し出して、ディフェンスラインがちょっと甘くなっている多々良学園高校、必死にしのぎますが立ち上がりに参りました。スローインは小野田工業高校、これはいい位置です。そうですね、ですね、得点力がお互いにありますからね、これは面白いゲームになると思いますよ。2番の藤田スローインからゴール前に一旦出して壁パス、これはオフサイドがありました。2番の藤田がオフサイド。小野田工業もですね、フォワード2人ですがね、お尻が大きいですからね、はい、多いですからね、オーバーラップどんどんしてきますね。さあ多々良学園高校のこれはフリーキックを迎えます。ゴールキーパーが蹴ります。ゴールキーパーは横山隆之、3年生、国体選抜選手です。多々良の守護神、元アンダー14のジュニアユース日本代表でもありました。実はこのゴールキーパーの横山君の弟が8番横山聡君といいまして、1年生でレギュラー入ってますね。ああ、そう、素晴らしいですね、1年生でレギュラーですか、はい、そうですね、昨日のセラマス高校戦でも非常にいい動きを弟の方もしていました。さあオフサイドの旗がありました。8番がオフサイドですね、はい、オフサイドの旗こそ上がりますが、今は小野田工業高校が結構多々良学園のディフェンスラインを攻めてますね。そうですね、バックラインがですね、しっかりしてますからね、どんどん上がってきますね。4番中野からぐーっと押し上がっていきます。10番は倉川、得点力があります。エンストライカー、向こうからシュート、シュートですね。多々良はですね、はい、どんどんペナルティーエリアの前から打ってきますね。11番金子です、アンダー18日本代表。金子のシュート、やはりこう打ち込まれますと多々良学園というのは圧力がありますね。そうですね、はい、進んでおりますからね。しかし精神力では負けていません、小野田工業高校。小野田工業高校は1回戦第6シード、2回戦が
8対0長門、3回戦が1対0豊浦、昨日の準々決勝は岩国高校を5対0で下してこの今日の準決勝進出です。スローインです。2番から10番に送っていきます。藤田から加藤という展開です。壁パスになった、これはカットされました。多々良学園高校がぐっと競り上がってきますが、中盤をだんだんと小野田工業高校が制し出しています。そうですね、ちょっと多々良学園高校、これ立ち上がりとしては白井監督もそうですね、今から立て直しあるんじゃないですか。そうですね、あ、いいとも、ね、さあ前線出ました。オフサイドの旗は上がっていません。キーパーが足で繰り返します。もう一度リバウンド、これはユリキーパー前線で抑えました。シュートは7番が嵐、ドリブルに切れ味を持つチャンスメーカー嵐、今のはリバウンドうまい具合に競り上がり直して、もう少し上上がったらですね、分かりませんがね。さすがの去年から全国大会経験している横山が一瞬焦りました。しかしそれは経験で落ち着いてさばきました。今度は左サイドから上がっていきます。8番の横山聡、これが横山の弟の方です。さあ中にセンタリング、ヘディングはいません。こぼれ球、まだゴールライン割っていません。一旦立て直して中についていきます。これはヘッドが合わない、パンチ、キーパーパンチ、正面からシュート、これはゴールポストの右、マウンド、先制点は多々良学園高校。金子です。11番金子、いいシュートでしたね。ただいまの得点、多々良学園高等学校11番金子。やはり先制点は11番金子、アンダー18日本代表ミッドフィルダー、まあ、登録はミッドフィルダーなんですが前線にいまして、そうですね、はい、いつでも出られますからね。さあ気持ちの立て直しが必要です。手元の時計は前半の10分を経過、得点は1対0。1対0とリードの多々良学園は前半27分、ミッドフィルダー村上が右からドリブルで持ち上がりセンタリング、金子がヘッドで合わせましたが惜しくもゴールを割りません。一方小野田工業は前半32分、フリーキックからチャンスをつかみます。ゴール前、多々良学園のディフェンダーがクリアしたボールを小野田工業の7番足立がボレーシュートしましたが大きく外れ、1対0のまま前半終了します。エンドの変わった後半、多々良学園が押し気味に試合を進めます。さあタッチライン際、多々良学園高校オレンジのユニフォーム、これですね、こういう球を出してきますからね。ここに5人の鉄壁があります。この選手が小野田工業高校5番の高松、3年生、ディフェンスラインの中心です。彼が5人のディフェンスを今日はコントロールしています。さあ右サイド、これはゴールキックです。さあゴールキックから立て直していきます。第74回全国高校サッカー選手権大会山口県大会の準決勝は第1試合、小野田工業高校対多々良学園高校の一戦です。得点は1対0、前半の9分、多々良学園高校のシュートによって1点、その1点の差が後半、手元の時計はまもなく25分を回りますがまだ続いています。さあスローイン、これは大事にしていきたい小野田工業高校、守りの方は鉄壁です。一方あとは得点、なんとか同点に追いつきたい。さあもう一度スローインは小野田工業高校です。ゴールに近い位置、2番の藤田のスローイン、一旦短く落とします。いいサイド、センターリング、ヘッド、キーパーを取りました。10番、加藤です。加藤にヘッドが合いましたがちょっと勢いが弱かった。キーパーの反応も良かった、やっぱりサイドに振るとですね、やっぱり穴が開きますね、両サイドから攻撃した方がいいと思いますね。さあ20番の片山が追っていきました。非常に長身です。元アンダー16日本代表候補、アジス中学校の出身です。2年生、
ロングスロー狙ってきます。ゴール前に、ちょっと危ないクリアしたね。そうですね、オンゴールになるようですね、あ、今度はコーナーキックです。たたら学園高校セットプレーからチャンスを狙っていきます。向こうサイドは金子がキッカーです。4番の中野が大きく手を挙げています。手前に長身188センチ中野が控えています。これは中野がキーパーを抑えました。ちょっと、まあ、の3回に1回ぐらい決まっているセットプレーですから、ちょっと今日はセットプレーが荒いですね。コーナーキックの本数が多い割には得点に結びついていません。たたら学園高校、オーケー、カットサンキュー、さあ、たたらがじわじわと競り上がっていきます。一旦下げます。フットサイド5番の徳村が前に出します。ボランチにつながらない村上までのパスをカット。ナイスカットは9番の藤本というキャプテン。さあ、たたら学園高校のスローインです。前線に送り出していきます。つながっています。登ってきたのはマイナス6番の村上から中、これはつながっていないがなんとかカバーしました。右サイドからもう1回上がっていきたいが、これはタッチライン逃げます。スローインはたたら学園高校、5番の時村スローインです。ロングスローを狙っている角度、ゴール前の片岡に手前に来いという指示。この片岡に片山につなぎます。正面からシュート、これはナイスカバー、そうですね、大きくクリア。10番は加藤です。さあ、ゆっくりと中盤が前に出るのを確認して溜めて短いパスで送り出していきます。そうですね、ああいうプレーがですね、できると面白いですね。そうですね、さあ、たたら学園高校が今度は小田工業高校の陣内に入っています。一旦下げてオープンスペース、つまり空いているスペースを見ます。悩んだら下げます、これがたたら学園高校のサッカーです。中に入れて片山、そして6番村上です。追われていきます。やはりこの片山が入ってから、片山は長身ですから合わせていきますね、ヘディングが非常に強い片山がゴール手前にいます。5番の時村が片山に合っています。それを壁にして時村もう1回持っている。中についてもう1回片山に合わせたいところ、タッチに逃げました。まだいい角度、もう一度同じ体勢を作っていきます。スローインが変わります。スローインは2番の小川、ゴール前は188センチ、片山がいます。この片山に向かってスロー、ヘッドがちょっと向こうすぎた、そのままシュート、6番村上、あ、いいシュートですよね。もっと抑えたらいいですね。たたら学園高校後半に入って今のが6本目のシュート。一方の小田工業高校、シュートは2本。あ、やはり中盤での攻め合いになっています。小田工業高校の陣内に片山に送ってきます。片山のボールをどうするか、これはファールがありました。まあ、片山っていうのはですね、見た目にはですね、反応が長身なもんだからですね、あの反応が鈍く見えるんですが、実はあの機敏なんですね。らしいですね、188センチありますから、ちょっと反応が鈍いように見えるかと思いますが、実は近くにいるとすごく反応がいいんです。特にフォワードなんかですね、球は足の振りをですね、早くしなきゃシュートできないわけですね、まあ、そういうことができれば大したもんですね。もう、さあ、小田工業高校のスローインです。あ、メンバー変更ありますね。さあ、たたら学園高校、ここでメンバー変えます。7番の
和歌山がアウト、そして14番の伊藤がインです。ボランチの片方が変わります。和歌山がアウト、7番です。14番の伊藤がインです。この伊藤という選手は2年生です。秋月中学校の出身、伊藤隆、トレセンに選抜をされています。さあ前線にずっと球を繰り出していきます。さあ手元の時計は残り1本を切っています。この辺りでもう恐れずこの1点を埋めていってほしいですね。そうですね、長いスローを巻き込んでいる。しかしチェックが厳しい。4人ディフェンスがいます。田原学園もう一度長いシュートつながっている。いや、これはシュート、11番のエムロン平山さん、思い切って打っていきました。まあ、選手権はノックアウト方式ですから、残りの時間が読めたらとにかく得点して勝ち残ることも考えなくてはいけませんね。もうね、10分切ってますからね、もう攻撃する方をですね考えておくといいんじゃないですかね。さあ5番のコーマスから立て直しています。前線、さあタタラは4人で守っています。これはオフサイドありました。タタラ学園がヒヤヒヤしています。ここまで 5-3-2 というフォーメーションで小野田工業高校を守ってきました。若干ディフェンダーも上がっている傾向にありますね。若干上がってますね。さあ前線にボールを送ります。焦ってはいけません。中盤を使ってなんとか高すぎていきたい。8番が追いつかない。さあ多々良学園大きく逃げたい、逃げて得点に結びつけたい。片山です。片山がこれは長身、迫力あります。一旦左サイドボールを生きています。中すぎて片山オフサイド、片山オフサイド。そうですね、小野田工業もですね、バックをちょっと減しましたね。攻撃体制に入ったということでしょうね。1点ですから分かりませんね。そうですね、単発ですがね、はい、やはりいいパスが取り出したもんでね。さあ中に巻き込んでいきます。あ、この球拾わんでいくんですね。とにかくボールに食らいついていきたい小野田工業高校オフサイド。オフサイドがありました。11番の金子がオフサイド。さあキーパー蹴りますよ。こういうことは珍しいですよ。キック力に期待をします。前線にぐーっとここで押し上げていきます。前に出ます。これは関節フリーキックです。お互いにリスタートが早くなってまいりました。そうですね、一回出してですね、帰ればいいんですからバックがですね、どうにかバックが頑張ってですね、はい、ここで、一回外に出しとって帰るというふうにしてですね、やっぱりフォワードミドフィルダーを増やすべきですね。4番の中野武史のソロインです。なんとかクリアしたいが、これはすごいパワー。7番アラチ間に合いませんでした。さあスローイン2番の小川正文、多々良学園高校。よく食いついていきます小野田工業高校。さあ今度は小野田工業高校のスローイン。手元の時計は間もなく残り5分になります。第74回全国高校サッカー選手権大会、山口県大会の準決勝で第1試合、小野田工業高校対多々良学園高校の一戦。得点差は1点、1点を追って小野田工業高校が 5-3-2 のフォーメーションを今崩して攻撃に力を入れます。オフサイド、8番の和田、ずっと中盤からオーバーラップして攻撃を狙っていきましたがオフサイドがありました。さあ失礼です。
よし、面白い。ヘッドで出していきますが、これはボレーでかわされます。オフサイドですね。さあ、手元の時計は残り4分を回りました。第74回全国高校サッカー選手権大会、山口県大会の準決勝は第1試合、小野田工業対多々良学園。ゴールキーパーがフリーキックを蹴って巻き込んでいきます。ゴール前、さあ追っていきます。激しいチャージ、フィスルはありません。受け玉でゴールラインを割っていきます。得点は1対0、その差は1点。多々良学園高校のゴールキックです。なんとか浅い位置でカウンターを狙っていきたい小野田工業高校。さあ、ディフェンスが持ち上げていきます。縦パス、中盤つながっています。白いユニフォーム、小野田工業高校、いいです、ね、前に出ています。右サイドから7番が上がっています。嵐、さあ、ゴールキック、今のような体勢で上がっていけばまだ1点は返せます。朝一中盤、スイーパーが一辺上げます。ディフェンスラインから大事にしていきたい。2人つきますが、これは小野田工業高校のスローイン。3番の東光、中盤に大事に伝えていきます。6番の中岡、フリーキック、これも小野田工業高校です。いいスタート、早い。3番から11番、三村、スローイン、中入れて受け玉持っている中盤。さあ、大事にしたいゴール前、そうですね、スローインは小野田工業高校です。残り2分を切っています。こういう時こそ落ち着いて1点を待ってほしい。う、ね、こうなるとこうなりますとね、立たないもんですよ。ロングスロー、ヘッド割っている、ポイントにクリアします。多々良学園まだ来ている、大きくクリア。いいとも。さあ、また前線に行きます小野田工業高校。さあ、なんとかパスカットしたい。当たりが激しくなってきました。キーパー流しました。レフリー流しています。いや、俺はこれでいいんですよね、今こういう状態ですからね、もうこれでどんどん攻めていくんですね。10番の加藤にチェックが入りました。これができるんでしたらね、もう少し早くからねやれば面白かったんですがね。手元の時計は1分を切っています。多々良もですね、守り入ってますからね、フォワードが少ないですよね今。さあ、ここから押し上げていけばまだ1点は入ります。サミーサイド、センターリング、金子、もう一度これシュートは決まらない。片山、やはりですね、小野田工業が攻めるということはですね、はい、やっぱり多々良にバックを増やすということですからね、増やして、攻撃をさせないというね、今方法がかえってよかったか分かりませんね。さあ、前線に持ち上げていきます。サッカーは30秒勝負、まだロスタイムに入っていますが、まだ分かりません。全国大会ではキックオフでシュートというのがあります。そうですね。さあ、キーパー頑張ってますよ。さあ、この位置のフリーキック、これがもしかすると最後のチャンス。長いボールを繰り出していきます。ゴール前、巻き込んでいる、一旦クリア、リバウンドボール、多々良が一緒にクリア。さあ、今度は多々良ボール、ウッド前線に押し出していきますが、タッチライン割っています。手元の時計はロスタイムに入っています。
タイトに、タイトに。さあ今度はタタラが前線にボールを押し出していきます。レフリーが時計を見ています。残り時間は少ないようです。さあ前線として、小野田工業高校が前線にボールを出しました。オフサイドはない。キーパーだ。しかしこれはいい持ち上がり、小野田工業高校ヒヤヒヤしています。多々良学園1点差しかありません。前から。さあ真ん中で小野田工業高校選手が倒れ込んでいますが、ここで長い笛、タイムアップ。第74回全国高校サッカー選手権大会山口県大会準決勝第1試合、小野田工業高校対多々良学園高校は1対0、多々良学園高校が決勝戦進出を決めています。それでは勝ちました多々良学園高校の白井光雄監督です。おめでとうございます。あ、どうもありがとうございます。前半の1点が決め手となりましたが、ねえ、そうですね、まあ、金子の個人技でということで、はい、前半はどんどんシュートを打っていましたよね。まあ、悲惨な試合でね、まあ、こんなゲームもあるでしょう、中には。5枚の壁はやっぱり厚かったですか。いやいや、5枚とかなんとかっていうことじゃなくてですね、もうやっぱりうちの組織でサッカーしてないですから、本来のサッカーしてないですから、まあ、それだけ昇進って言いますか、気の小さいやつがないしはおとなしいやつが多いっていうことで。白井監督の求める本来のサッカーとは。もちろんアグレッシブのサッカーなんですけど、はい、まあ、あまりにもね、今年3年生が全然ダメなもんですから、おとなしいリーダーシップはいない、まあ、谷間の年ですから、まあ、ゲームの内容としてもうこんな悲惨なゲームやってたんじゃ、なかなか山口県代表になったって意味ないと思ってますんでね。小野田工業は実は去年も準決勝で戦っているんですよね。はい。本当にこのチームワークのいいチームですからね、はい、そういうなんて言いますか、まとまりで団結は今日で来ると思ってましたんで、まあ、苦しむことは覚悟してたんですけどね、はい、それ以前にまあ、なんて言いますか、うちのその組織的なものがね、はい、できないっていうのがね、そこが問題っていうことですね。でいよいよ決勝では山口高校対西京高校の勝者と当たりますが、はい、どのような対戦方法。まあ、どちらが来てもね、まあ、我々のサッカーをやるだけですから、はい、別に問題っていうのはことないと思います。まあ、言わせていただければ、まあ、私のところが出なきゃ全国で通用しないと思ってますんで、はい、どうもありがとうございました。おめでとうございます。